はい、皆さんこんにちは。テリオンのゲームのお部屋へようこそいらっしゃいませ。ということでですね、今回プレイさせていただくのが仁王2なんですが、前回ですね、刀の技でですね、新しく無双剣というものと竜影山ですね、この2つをね、覚えたというね、話をさせていただいてたと思うんですけど、今回ね、それがね、実際使えるのかどうかというね、まあ検証していこうと思います。まあ、でもそんなにね、レベルが高いところに行っちゃうと、まあ、クリアできずに終わっちゃうかもしれないので、一応ね、まあ2周目の覚醒編ですね、覚醒編の一番最初のね、大岡の村、こちらでね、試し切りしてこようと思います。では行きましょう。はい、ということで改めましてよろしくお願いいたします。能力値がですね、今、こんな感じで、まあ、ゴーとブーが高いんで、まあ、体験というか、大太刀の方にね、だいぶ寄ってるんで、攻撃力的にはね。まあ、1654でしょ？近接武器1が大太刀なんで、まあ、刀との攻撃力の差が、まあ、200ぐらいあるんですけど、うん。どう転ぶかなって感じですね。それがね。はい、行きます。無双剣試しますよ。結構厳しいな、これ。うん。2400でしょ？よいしょ。1700。うん。竜影山がね、いや、無双剣でも2000ちょいぐらいでしょう。ちょっと厳しいものがあるな。やっぱレベルが高いところに行っちゃうとダメージがね、あんまり出ないんで。あ、もう一回無双剣いくよ。4000。いいダメージ入るな。ボス戦にはいいかもね。肉を切らして骨を立つ作戦。痛い。4000。よーし。さあ、長押し無双剣に4000だったね。竜影山、これいくよ。さあ、中段竜影山。おっ、2発しか当たってないな。1600か。あ、でももちろん当たったね。3000ぐらい当たるね。うまく当たれば。気が痛い。じゃあ大太刀に変えるよ。ほっ、うわ、圧倒的に船立ちの方が強いな。圧倒的に強い。6000ぐらい当たってるもんね。こりゃ裏立ちには勝てんわ。さあ、とどめさせちゃいましょう、裏立ちでね。いやー、これはちょっとね、予想外に差がありすぎた。はい、ということでですね、道中ですね、無双剣とですね、竜影山、そして裏立ち雪月花、これをね、使いながらここまでやってきたんですが、無双剣もですね、竜影山もですね、秀千代ちゃんのレベルが200オーバーぐらい なんで、結構レベル差があるね、ステージにはなるんですが、あんまりダメージが通らなくてですね、まあ、非常にね、悩ましいところでございますね。うん。まあ、一言で言ってしまったらね、あんま使えないなと。特に竜影山に関しては、ヒットしないんですよ、攻撃が。なんかね、なんだったかな。赤老も使えない技が何個かあったけど、赤老のね、使えない技に似てる。無双剣はね、まあ当たるは当たるけど、それでも、裏立ち雪月花と比べたら、もう隙も多いし、ね、ダメージ受けながらダメージ当てるって感じなのに、まあ裏立ちの攻撃力を超えないから、これは結構ね、厳しいなと思いますね。うん。ということでですね、とりあえずここのボスにですね、挑戦してみましょうか。うん。さあ、謎の人とね、会話しながら言っております。まずは無双剣からいきますよ。初っ端から。3509。よいしょ。で、裏立ち。あ、間違えた。強羅入れてるのか。ちょっと待ってね。裏立ちが入ってない。さあ、裏立ちを試し切りします。うん、4000ぐらい当たってるね。やっぱり裏立ちの方が強いね、どう考えてもね。はい、ということでですね、技検証してみたんですけど、
まあ、攻撃力がですね、200ぐらい違うから、まあ、3はね、まあ、その分ダメージね、差があるのはあるんですけど。おい、いつまで拾ってんだ、うん、早くこっちに来てくれよ。秀吉さん、ごめんね。ただ、それにしてもね、無双剣の全力攻撃をね、はるかにしのぐ攻撃力をね、やっぱり裏立ち雪月花が出してるんで、まあ、今のステータスだったら、まあ、裏立ちの方がいいかなっていう感じがしました。ということで、今回はね、検証させていただきました。また次の動画でお会いしましょう。またね、バイバイ。